先発のピッチャーはガンケルですが、その初回のピッチングをご覧いただきます。ガンケル立ち上がりいかがでしたか？そんなにボールは走ってなかったんですけど、やはりね、こう低めの意識っていうのがすごく感じられた立ち上がりでしたね、はい、初回三者凡退、三振2つ、2回のピッチングもご覧いただきます。4番からの攻撃、次岡田ピッチャーゴロ、そして佐野光大、ここはセカンドフライ、続く池田も三振に打ち取って2回までパーフェクトです。バファローズの先発、ドラフト1巡目ルーキーの曽谷です。これは2回のピッチングです。まず先頭の野村がヒットになりました。こちらの立ち上がりいかがでしたか？まあヒットこそ打たれてましたけどね、一つ一つのボールは非常にこう素晴らしい腕の振りでしたね、はい、ホーキンス海の連続三振、0対0です。3回です。バッターボックス、ラストバッターの福永、その前ゲッツー取れたんですが、ここで一発出た。そうですね、ダブルプレーの後の9番バッターですからね、このホームランはちょっと余分でしたね、はい、完成点じゃないでしょうか。バファローズが1点を取ります。さあ、追いかける攻撃になりました。ホークス4回ランナー2人置いて、バッターは井上、左中間に押し込んでいきました。センターオーバー、2点タイムリー、スリーベースヒット、ホークス逆転。この回からソタニー投手の、ね、変化球が少し浮いてきたんですよね、はい、そして今日スタメンのホーキンスセンターへのタイムリーで、これで3対1とします。さあ5回です。マウンド上、この回もソタニーが行きました。ピンチがあったんですが、ここ水谷です。水谷が出塁し、そしてここ川村が三振、なんとか曽谷が踏ん張りました。6回です。さあ、これで連投テストになりました。ヘルナンデス、いかがでしたかね？まあ、ストレートの強さっていうのはあるんですけどね、やはりこうカウントを悪くしますし、まあ、フォアボールも一つ出しましたよね、今日ね。やっぱりコントロールじゃないでしょうかね。内側に曲げて、まあ、なんとかゼロに抑えたんですが、やはり制球という意味では課題がありました。7回です。こちらも連投になりました。大津バッターボックス、池田、ワンアウトから右に押し込んで、これがスリーベースになります。そして佐野、これね、風がなかったら、そうですね、ここはしっかり右バッターに踏み込まれて、左バッターにね、やっぱりゴロを打たせにいったボールを外野まで飛ばされてますのでね、今ので1点差になりました。で、7回です。水谷センターへのヒット、2アウトから浅川、これもヒットになりました。ただバッターランナーの笹川の方が、これね、送球間にセカンドも落とし入れようとしたんですが、タッチアウト、チャンス吸い得ました。この後がリチャード選手でしたからね、ちょっともったいない攻撃になってしまいました。で、最後はこの尾形です。まあ、外側のまっすぐ、そして最後はアロザレナフォース3人で攻撃を締めました。今日のゲームは1点差ゲームになりました。ソフトバンクホークスがこのバファローズを